サイバーパンクの世界で1、2を争うメガコーポ、アラサカ。アラサカはナイトシティを牛耳っている民間軍事企業で、創業者は現 CEO のサブロ・アラサカ。一代でアラサカ社を大帝国まで築き上げた伝説の人物です。アラサカは今作の敵とも言える存在、かつ世界で最も影響力のある企業の一つと言われていますが、アラサカには暗殺者や弁護士に軍隊、ヤクザとの関係といった黒い噂も絶えませんが、一方ではアラサカのおかげで新合衆国からの影響も受けず、尋常ではない速度で企業や経済が成長していることも事実であり、一概にアラサカイコール悪とは言えないのではないでしょうか。今回はそんなアラサカの歴史や恐るべきアラサカ一族について、サイバーパンクを知らない初めて見る方でも理解できる動画になっております。この動画を見終わる頃にはあなたもレリックを作りたくなっていることでしょう。ナイトシティの悪魔アラサカ、元は小さな製造業を営む会社だったアラサカがこう呼ばれるようになるまでに一体何があったのでしょうか。アラサカの歴史は古く、なんと1900年代前半まで遡ります。1915年、東京都に笹井アラサカの手によって設立されています。アラサカはもともと製造業に力を入れており、第二次世界大戦の真っ只中でそうやって製造したものを帝国軍に供給することによって富と権力を発展させていきました。創業者の笹井アラサカですが、相当な先見の明の持ち主だったようで、戦争においての日本の敗北を予見して帝国軍に協力する一方で、それで得た富を戦後の指導者の手の届かないところまで広めることにより、アラサカは戦後も富と会社を維持していくのでした。そしてここで今作の巨悪と言われるサブロー・アラサカが登場します。詳しい生い立ちは後ほど説明しますが、ササイの息子であり若くして兵士だったサブローは兵役を終え父の元へ戻ることになるのですが、実は2回切腹未遂を犯しています。1度目は戦争から生きて帰ってきた自分が情けなく名誉のため、2度目は1945年8月15日、天皇が国民に向かって演説をし、降伏を告げる俗に言う降伏宣言というものなんですが、それを聞いた元兵士であるサブローはショックのあまり切腹を考えます。2度目は切腹の寸前まで思い詰めますが、寸前に父の姿を思い出します。日本が政治的にも経済的にも世界を支配できるような力のある国になることを望んでいる父の姿、そしてそんな父の財産を正しく行使すれば、父の望み通り日本が、そしてアラサカが世界を支配できるのでは、そんな考えを持ったサブローはあっさり担当をしまい、父の後を継ぐのにふさわしい後継者になり、アラサカが世界を支配するという大きな野望を抱き、政治、経済、歴史といった分野で猛勉強を始めます。その後サブローは東大に合格し、ビジネス、経済学、政治学といったさまざまな専門分野を身につけて卒業しています。野望のためにいかなる努力も惜しまない、そんな性格がこの頃からひしひしと伝わってきますね。そして笹井が隠した海外の資産と口座もこの時父から教えてもらい、アラサカの後継者としての資質を認めてもらうことになります。ゲーム内の印象ではサブローはかなり合理主義で切腹なんか考えなさそうですが、イメージとは裏腹に侍のような魂を持った熱い人物だということがわかりますね。1960年、笹井アラサカが亡くなり、サブローは会社を引き継ぐことになりますが、これからアラサカはどのように発展していくのでしょうか。父が創業した当初は製造業のみでしたが、セキュリティ部門なども設立し、その後セキュリティの世界では最も強力な企業として高い評価を受けることになりました。銀行や証券といった部門にも進出しており、この時のアラサカは製造業、銀行、セキュリティで急速に発展していくのでした。1997年から2000年にかけてアラサカは多様化を進めていき、この時にはサブローは世界で最も裕福な人間の一人にまで上り詰めることになります。しかしそれでもサブローはアラサカが世界を支配するという当初の目標を忘れてはいませんでした。この頃からアラサカは脅迫や贈賄、恫喝、誘拐、傭兵による秘密作戦、デモの妨害や暗殺、さらには企業の専門家や幹部の拉致まで、倫理のかけらもない様々な悪行の数々を裏で行っていきます。ギャングやスカベンジャーの方がいくらかマシな気がするレベルの、まさに企業の看板を背負ったヤッザですね。これも世界を支配するためには必要悪なのでしょうか。しかしそれらの悪行の限りを尽くした結果、兵隊しっぺ返しを受けることになります。2013年、
伝説のロッカーボーイジョニー・シルバーハンドによる大規模テロの被害を受けることになります。そんな伝説のロッカーボーイとアラサカの大喧嘩についてはこちらの動画で紹介していますので、知りたい方はチェックしてみてくださいね。アラサカはかなりの被害を受けますが、なんとか立て直すことに成功し、2021年から2025年頃に起きた第4次企業戦争でアラサカはまたもや大ダメージを受けることになります。第4次企業戦争とは4度目にして最大の企業戦争とも言われており、きっかけは経営破綻した海洋開発企業の IHG の資産をめぐり、チノとオーテックという会社が対立し、チノはアラサカを雇い、オーテックはミリテクと言われるアラサカのライバル企業を雇い、アラサカ VS ミリテクで全面衝突したのが第4次企業戦争というわけです。ちなみにミリテクとはアラサカとはライバルのアメリカの巨大軍事企業で、全世界に拠点を持ち、世界最大の武器及び軍用車メーカーで、アメリカ政府や警察組織などに多様な軍需品を提供しています。ゲーム内でも武器はミリテク製を選んでおけば間違いないと言われるほど手堅い性能の武器などを作っており、防衛や平和維持、国家建設の任務に傭兵を派遣する部門もあるようで、絶大な力を持つ恐るべき企業です。もちろんミリテクもアラサカの例に漏れず、傭兵を送り込み、革命や軍部のクーデター、暗殺、テロ攻撃、民族浄化を支援する行為など、あからさまな違法行為の秘密作戦に加担し、たびたび非難されています。この世界線の法律とは、一体何の意味があるのでしょうか。第4次企業戦争ですが、当初は全面衝突と呼ぶにはかなり控えめで、中間層の社員が暗殺されたり、不都合な情報が盗み出され暴露されたりする程度でしたが、お互いがネットランナーを雇ってからというものを激化の一途をたどり始めます。互いのデータキャッシュや保有株式に幾度となく攻撃を浴びせ始め、世界経済を混沌の渦へと招待することになり、そして全面衝突へ。ナイトシティなどの主要都市の壊滅から双方が海上封鎖砲撃を行ったため、世界の物流網と経済は破壊します。もはや企業の戦いというより国家レベルでもうめちゃくちゃですね。そして2023年、ジョニー・シルバーハンドによる2度目のアラサカタワー襲撃事件をきっかけに、アラサカの敗北という幕引きとなります。日本国内外の多くの資産を失うことになり、それから数十年間は日本でしか授業を行っていません。ちなみにミリテクが完全勝利というわけでもなく、ミリテク側も致命的損害を受け、その影響力は著しく低下しています。しかし2040年までにはアラサカ社は徐々に以前の力を取り戻していましたが、襲撃事件をきっかけに社内は3つの派閥に分裂し、反目し合うことになります。1つ目はサブローの娘アナコが率いる保守的な派閥ピジ派、2つ目は第4次企業戦争で死亡したエイ・アラサカの隠し子であるミチコ・アラサカが率いるリベラルな派閥ハト派、3つ目はサブローの息子ヨリノブが率いる反抗的な勢力タカ派。この内部抗争は数十年続きましたが、やがて解消され力を取り戻したアラサカは、新合衆国と自由州連合の統一戦争の際にナイトシティを支持したことで市民に好感を持って受け止められ、2070年にはようやくナイトシティに帰還することができました。そしてアラサカはあるプロジェクトを密かに計画します。そう、レリックプロジェクトです。アンダース・ヘルマンという名の生物工学者をこのプロジェクトに任命し、ある目的のために暗躍するのでした。サブローの目的はレリックとは一体、そして舞台はサイバーパンク2077の世界へ移っていくことになります。それではここで華麗なる一族アラサカ一族を紹介していきましょう。アラサカの帝王サブロー・アラサカ、1919年に生まれた御年158歳の怪物です。モデルとなった人物は太平洋戦争でのエースパイロットであった酒井三郎という方のようです。アラサカの原型を作った笹井アラサカの息子で、幼い頃から家業に携わり、経営者として天性の才能を持っていましたが、戦争により徴兵、第二次世界大戦で戦闘機に乗りエースパイロットとして活躍していましたが、敵機との戦闘により大怪我を負い、二度と戦闘機には乗れない体になってしまい、舞台され実家に戻ることに。この時サブローは怪我人として生き残り、無様に醜態を晒すよりも戦争で名誉ある死を遂げたかったと非常に思い悩み、そのことが理由で自殺未遂をするほどでした。些細の死後、社長になったサブローは類まれなる経営手腕によりアラサカを大企業へと成長させます。1980年にはサブローは当時の妻との間に第一子となる長男ケイを設けます。
しかしその女性とはすぐに離婚。その後も数回結婚を繰り返しましたが、どの女性とも長続きすることはなかったようです。リーだけじゃなくお前もリア充だったのか。サブローは政治方面にも強く、あらさかの利益のために日本政府を腐敗させ、他の多くの日本企業から反感を買い、反サブローグループが結成されましたが、それでも依然として彼の影響力は大きかったと言われています。そんなサブローですが、1990年代初頭に3番目の元妻ミチコと再婚し、後に詳しく紹介する頼信と花子の2人の子供を設けましたが、ミチコは出産直後に亡くなってしまうことになります。花子はサブローにとても可愛がられ、サブローが信頼できる人物としている人たちから教育を受け、一方頼信は都内の名門校に通わせ、2人は英才教育を受け育ちました。その後長男であるケイに会社を譲りましたが、権力がなくなったわけではなく絶大な影響力を持ち続け、裏方から会社を支配していました。頼信が大学を卒業する年、サブローは頼信に荒坂について、その血塗られた歴史と自身の野望について話します。頼信を荒坂に重役にするためなんですが、そのことを聞いた箸より重たいものも持ったことのない頼信はドン引き、いやゴン引き、いやギャン引き、いやほんま物ごっつ引いてもうて、荒坂家から去ってしまいます。父と自身の野望を頼信はなぜ理解してくれないのかと、サブローは心を痛めます。第4次企業戦争ではミリテクと対立しており、その隙をついて出ていった頼信が日本政府と協力し、サブローが気づく前に荒坂を国有化してしまいます。ゲーム内では頼信はダメな息子感がありましたが、さすがの交渉力を見せつけます。さらに治安上の理由からサブローは隔離されてしまい、企業戦争の指揮をケイが取ることになります。しかし戦争の最中にケイは命を落としてしまいます。ケイの死後、なんとか荒坂に戻ってきたサブローは再び会社を支配下に置きます。そして現在サイバーパンク2077において、サブローは荒坂の CEO として君臨していましたが、コンペキプラザというホテルで頼信と言い争いに。それについては後に説明しますが、言い争いの果てに激高した頼信にサブローは殺されてしまいます。荒坂は巨大帝国まで育て上げた帝王の生涯がここに幕を閉じたかと思いきや、本作のエンディングの一つ悪魔エンディングにおいてデータとして生きていることが明らかになります。荒坂が開発したソウルキラーにより自身のデータのコピーを作っており、そこでサブローの真の野望が明らかになります。サブローは荒坂が開発したインプラント、レリックにより不老不死になることで荒坂を永続的に繁栄させ、このインプラントを世界中の富裕層に売りさばくことで莫大な資産を得ること、さらにレリックによって不老不死になった富裕層たちを人質にするという目的でした。そんなにお金稼いで何に使うんでしょうか。ガリガリ君からハーゲンダッツにグレードアップするとか、そういうのですかね。そして役員会でデータとして姿を現し、サブローの死後に会社を乗っ取った頼信を失脚させます。その後頼信の体を素体とし、リリックにより生き返ることに成功します。野望へ障害になるのであれば、息子でも容赦はない部分は昔から変わっていないようですね。サブローの復活、リリックの完成、このことにより世界はサブローの思惑通り荒坂に支配されていくことでしょう。頼信荒坂、1995年に生まれました。幼い頃から妹の花子と共に英才教育を受け、エリーダとして育ちました。サブローには会社のことは何も教えられていませんでしたが、頼信が東大を卒業して間もなく、サブローに荒坂について教えられます。腹違いの兄ケイのように納得するのかと思いきや、その血塗られた歴史にドン引き、いやゴン引き、いやギャン、その事実に耐えられず家を出て半グレ集団の鋼鉄の竜を率いていました。ちなみにコンペキプラザを訪れた際には彼のスイートルームで鋼鉄の竜のコートを入手できます。こういうの飾っちゃうところが人間味あるんですが、ダサいですよね。第4次企業戦争ではミリテクに仲間になるように誘われますが、これを拒否。代わりに日本政府に協力して荒坂の国有化に成功し、これによりサブローは隔離され大きく弱体化してしまいます。その後幾度となく荒坂に反抗するも、失敗した彼は妹である花子の手助けもあり会社に戻ることに。しかしサブローとは口も聞きませんでした。そして現代2077ではサブローの研究所から不老不死に関するチップレリックを盗み出すことに成功します。しかしサブローにはしっかりバレており、コンペキプラザでそのことについて口論に。サブローからはお前の母が生きていなくてよかった、息子の不甲斐ない姿を見て心を痛めずに済んだのだから
これを聞いた頼信はブチギレてプッツンして激怒になり、三郎の首を絞めて殺害してしまいます。そして毒殺されたということにして事実を隠し、三郎の後を継ぐという形で CEO に就任、荒坂を完全に支配するのでした。しかしそれも長くは続かず、三郎がデータとして生きており、役員会で花子 B たちに三郎殺害の真実を暴露された頼信は役員を全滅させ逃げ去っていきます。切り札であるアダムスマッシャーまでもが B に倒され追い詰められる頼信、そこで彼は目的を語りますが、その前にこれだけは言わせてください。何やその服。頼信はなぜか美脚をあらわにした服に着替えており、かなりセクシーですよね。足だけは一級品ですね。そんなふざけた格好の頼信から出た最初の言葉は、花子はどこだ、いやいや服のセンスはどこだって感じですよ。お前さえいなければ花子は家で無事に過ごせたのに、荒坂が嫌いと言っても家族である妹の花子のことは愛しているみたいですね。彼の目的とは三郎の野望を阻止することでした。幼い頃から英才教育を受けてはいましたが、三郎の圧倒的な支配の下で生きており、かなりの恐怖感を植え付けられていました。そんな三郎の野望を聞いた彼は、自分が父を止め荒坂を変える、そんな思いで家を出ましたが、ことごとく失敗し、外からがダメなのならば中から変えるしかないという思いで荒坂に戻ってきているのぶ。そして父の野望を叶える上で重要なレリックを盗み出し、ネットウォッチによることで野望を阻止するつもりでした。つまり頼信は荒坂を世界の支配者などにさせない、そんな思いがあり、実は荒坂家の中では普通の人間だったのかもしれませんね。しかし最後に現れた花子にすがって弱音を吐くシーンも、それが頼信の最後の姿でした。ちなみに生まれたのが1995年なので82歳のおじいちゃんです。エブリンのプロ根性に拍手。花子荒坂、三郎と美智子の娘で頼信の妹です。2077においては御年78歳になります。言いたいことは分かりますが、一旦スルーして次に行きます。きちっとまとめ上げた黒髪に白いドレスと非常に綺麗な見た目をしています。荒坂が保有している超巨大航空母艦空母クジラで日本からやってきました。ちなみにこの空母クジラですが、フレーバーテキストだけかと思いきや非常に見にくいのですが、ナイトシーの沖合に停泊しているのが分かります。1999年に生まれ、小さい頃から美しかった彼女は長女花枝と育てられた箱入り娘ってやつです。兄との関係は良好で、頼信が家を出て鋼鉄の竜に所属している間にもネットで定期的に連絡を取っていたようです。また兄は会社に戻れるように三郎と頼信の仲を取り持ち、兄に協力するほどだったみたいですね。また三郎には冷酷な自分の外付けの両親として育てられた節があり、多くの場合には三郎は花子の助言に従います。実はゲーム内の三郎の日記から、レリックが盗まれた際に即座にナイトシティにミサイルを撃ち込んでレリックごと破壊しようとしていたのを花子が止めています。花子ナイス。その後現代の2077ではボディーガードのサンダユー小田とともに空母クジラに乗り、ナイトシティを訪れます。そして三郎が暗殺されてしばらくしてから、 B と元三郎の護衛の竹村により誘拐されます。理由は頼信の悪事をバラすため。しかし花子は実は頼信が暗殺したことを知っており、社内で派閥闘争が起きていることにとても頭を悩ませていました。このまま荒坂は内部崩壊を起こしてしまうのではないかと。このことを危惧した花子は B に役員会でそのことを話してもらい、頼信を失脚させるため協力を依頼することにします。悪魔エンディングでは B たちと共に頼信を追い詰めますが、追い詰められた頼信が花子にすがりつき、それを優しくなだめるシーンが特徴的ですよね。しかしその後頼信にレリックを挿入、父三郎の復活のよりしろとします。ここまで荒坂をめちゃくちゃにしたことを許せなかったのでしょうか。ちなみに他のエンディングでは頼信により暴殺されているようですが、今までの兄弟愛はどこへ行ってしまったんでしょうか。ここまでの解説で荒坂の歴史や主要人物がまるっとお分かりいただけたと思います。少し歪んではいるものの、日本の繁栄やそれぞれの正義を貫く過程でのパワープレイが荒坂イコール悪というイメージを定着させてしまったのではないでしょうか。皆さんはこのバックグラウンドを知った上でどう感じたか、ぜひコメントにて教えてくださいね。さて悪魔エンディングでは三郎という絶対的帝王が復活しますが、世界はどうなっていくのでしょうか。その答えは今から54年後のあなたに聞いてみてくださいね。